似てるの、柄も似てるし、この腕のこの感じもめっちゃ似てるんだけど、もう本当にそんなこと思わずにシンプルにお店にあって、超可愛いと思ったやつを一目惚れして買ったんですよ。9月に買ってたやつなんですね。だからちょっとびっくりしました。あ、そういえば超似てるやんと思って、ちょっと着るタイミング間違えちゃったかもしれない。なんかさ、今日ベレー帽かぶってたんですけど、ちょっとね、数人にはね、もうね、特会の時にね、言っちゃったんだけど、あのベレー帽めっちゃ U の中でエモエモなベレー帽で、オーディション受けた時にあれかぶってったんですよ。でそれをなんか今まで多分家のどこかに眠ってて全然使ってなかったんだけど、それ以降たまたま見つけて、今日の格好とか季節感的にあいいかもと思って使いました。だから5年前ぐらいのやつです。やばいよね、奥底に多分眠ってたなと思う。あれかぶってオーディション行ったもん。そんなエモいお話もあったとさ。消えてたんだよね。なんか泣きながら新幹線で行った時はもう受かってて、合宿に行ってる時だったような気がするんだよね。だからもうその前、オーディションって知らずになんか東京に行くよって言われてついてった時の格好ですね。でも今回この服は一目惚れして買って、まあ放置してたんですけど、だからあったのね。でも明日は、まあ、衣装着るんですけど、もうそっから先はまあ案の定何も決まってないっていうのがあって、で今日キミちゃんとやるんですよ。ハロウィンをやろうとしてるんですけど、なんかハロウィンの日付キミちゃん間違えてたらしくて、なんか11月31日だと思ってたんだって。だからなんか11月の13かな、11月の一番最後になんかハロウィンをやるって言っちゃったらしくて、ファンのみんなにね。で、ユー、なんだっけ、ユーはさ、毎回そうなんですけど、トーク会で何着ますっていうのを事前に決めないじゃないですか。だから何もやる予定がなかったから、やろうって言われて、11月のなんかその辺にハロウィンするかもしれません。よろしくお願いします。あ、11月何日だっけ、忘れちゃった。そうだからみんな結構決めてるから、ちょっと全然誘えなかったらしくて、仲間がいないって言ってたんで、ユウも何もやる予定なかったから、いいよーって言って一緒にやることにしました。なのでその辺把握よろしくお願いします。ユウはこの日に何着るよっていう報告するかもしれないし、まあ、いつも通りしないかもしれないので、ちょっと本当にお願いします。あ、そう、そして、まあ、今日インスタをね、久々に投稿させていただきまして、何ヶ月ぶりだって思ったんだよ。で前回の投稿を見てみたら3月とかだったんだよね。言うすごっって思って、マジで。逆にさ、これほどさ、インスタに投稿するような写真を今まで撮ってこなかったのがすごいなって。まあこれは感心することじゃないんだけど、ちょっとびっくりしちゃった。自分でもまさかこんなに動いてないとは思ってなくて、ストーリーはちょいちょい動いてるからさ、なんか動かした気でいたのか知らないけど。なので皆さんインスタ見に行ってください。お願いします。なんか基本的に友達と
ご飯食べに行ったりとかしない限り、なんか写真を撮ってもらうことってないんですよ。まあ、自分で撮ることがないからそもそも。なのでちょっとこれから頑張りたいと思いますっていうのは一生言ってるんですけど、これからも頑張りたいと思います。そうそう、誰と食べに行ったの、普通に友達です、ガチの。あ、そう、カメラ女子になる予定昔あったんですけど、もう別にそんなにカメラに対して興味がなくなってしまったっていうのが本音です。なんか気づいたらなんか飽き性なんですよ、言うてとことん。だからなんか一時期すっごい熱中してもすぐ忘れちゃうっていうあれなので、あ、パフェの写真を載せたのはあれはあのあゆかぴょんとゆうときみちゃんとひなちゃんの4人で行った時の写真を、なんかゆうのインスタになんか自分が写りすぎててちょっと気になったんですよ。4連でなんか自分写ってるのちょっとやだなと思って1個挟みました。特に深い意味はないです。なんか間みたいな感じで挟んでみた。ということで、ゆうね、インスタやってたのみたいな、たまに言われるんですよ。やってるのでよろしくお願いします。そんなに動くことはないんですけど、遊びに来たよ、ありがとうございます。今日はね、本当にちょっとだけやろうと思ってきました。なんか久々にトーク会あったじゃないですか今日。だからなんかちょっとさ、いけるかなみたいな、今回うまくこういつものトーク会の風にできるかなと思ったんだけど、今回は全然いけましたね。なんか覚えてました。免許車庫行ってます。これね、ちょっとね、そんなにねたくさん報告はしたくなかったので、まあ、今見てくださってる皆さんだけにお伝えしようと思います。昨日仮免取りに行きまして、受かりました。ありがとうございます。まあ昨日本当に9月は外資のなんだっけリハで、もうほぼ毎日リハがあったから9月1回も行けなくて1ヶ月運転しなかったんよ。で昨日急遽予約して数日前に、1ヶ月ぶりに運転するから、まあ、ワンチャン落ちてもしょうがないかなって思ったんですよ。で技術の方が受かっても言う勉強できないから、そう苦手なので5問しか間違えちゃいけないじゃないですか。だからそれもちょっとあー微妙かもって思って、まあ1回はちょっとまあ行ってみっかっていう感じで、まあ運転したら行けて、その後のテストも行きました。 ありがとうございます、おめでとうございます。はい、ということで次からは仮免を取ったので路上教習も入ってくるんですけど、まあ普通にシンプルに学校も行ってるので、あの社交だけじゃなくて、今はその学校にすごい追われていて何も手をつけれない、なんかちょっと忙しいんですけど学校の方ですごい頑張ってるので、で、ゆう、この間ね話したんですけど、これゆうのお母さんが社交で友達できるみたいな言ってて、ゆうはマジで誰とも喋ったことなくてできないって言ってたんだけど、この間、そう昨日か昨日だよね、昨日行った昨日金曜日、そう昨日行ったら友達っていう友達はできなかったけど、なんかすごい話せて、一緒にテスト受けるじゃないですか。で、ゆうが運転してる時に後ろに乗る方とか、その順番待ちで待ってる時にちょっと一緒になる人たちとかがいて、
お昼とかの休憩もあるんですけど一緒に食べました。なんかユウ、わ、喋れたと思って感動しました。なんか一人はなんかもうお母さんみたいな、多分全然年齢も上の方と、もう一人は20歳って言ってたかな、のお姉さんみたいな人と友達になりました。友達ではないですね、お話仲間になりました。そうそうそう、たまたま同じグループだったので順番に。ユウが運転してるってびっくり。あ、でも一応まだ仮免取っただけなんで、昨日全然あれだけど、まあ運転はしてますね。でもユウさ、1ヶ月ぶりに運転したからさ、正味本当にさマジで心配してたんよ。だから今まで普通に行ってた時にそんなにこここうしてくださいとか、これできてませんよって言われたことはなかったから、なんか別にやばい運転できるかなっていう心配じゃなくて、なんて言うんだろう、ちゃんとコース覚えれるかなみたいな、そっちの方の心配だったんですけど、でもなんか暗記能力はすっごい持ってるのでコースを暗記して、でもさ当日に知らされるんですよ、じゃあ今日は2コースですみたいな、あなたたちは2コース走ります、それで覚えて。ゆうはオートマです。なんかさ高校生、マジで昨日一緒に受けた人たちの中で高校生ゆうだけだったんですけど、多分女の方、女性の方はマニュアルで、その男性の方はあれ、オートマ、オートマ、マニュアル、マニュアルでした、多分なんか難しそうな方だった気がする。でも一緒にお話ししてたグループは全員マニュアルじゃなくてオートマでした。間違えました、ユがオートマです。あれ、そうですよね、マニュアルがガチャガチャですよね。むずい方がマニュアルですか、なんかそうだよね、ちょっとその辺ちょっと分かんないんですけど、だからなんか時代にもよるっぽいけどね、普通に。そう、なんかマニュアル持っててもオートマしか乗らないっていう人いるじゃないですか、車的にも。最近の車がどうかとかもあると思うんですけど、なのでちょっとこれから、なんかさやっぱりさ期間が空くとさ、もう学科の方もさ実技の方もさ脳から出てってしまいそうなので、これからはちゃんと定期的に通えるようにちょっとスケジュール管理頑張りたいなって思ってるんですけど、ちょっとうまくいかないっていうね。頑張りたい。だから次にみんなに報告するときはもう免許取ってるときということで、これからはちょっともう内緒で頑張りたいと思います。って言って2ヶ月後とかだったら本当に気まずいので頑張ります。はい、もうね、トーク会でも聞かないでください。全然進んでなかったらちょっと恥ずかしいので。聞いたらどうなりますか。え、まあ、聞いたら、で濁しそうと思いますでも結構進んでたら行っちゃうかもしれないけど、本当に進んでなかったら濁すのでよろしくお願いします。
今回の展示会の間に撮れるかな。どうだろう。あ、でも1月までには撮れると思いますけど、なんか11月とか言われるとちょっとあーいけるかなって微妙な気持ちもありますね。まあ1月ぐらいの展示会ならいい報告ができるかもしれないです。また11月も頑張りたいけどね。本当に頼むよ、本当に頑張るね、よろしく。ということで今日はこんな感じで急に配信を始めました。生誕くじ届きました、ありがとうございました。あ、こちらこそありがとうございました。あの西っていう習字だったじゃないですかって書いたんですけど、あれマジで上手くないですか。それだけは感動しちゃって自分で。他の字はなんかあーもしかしたらもっと上手く書けたかもなとか思ったりしたんですけど、西だけはマジで自分でもこれガチ上手くねって思ってしまった感じなんですね。なのでちょっと本当にいろんな方にその字を届けてほしい。ゆうマジこれ以上ないってぐらいすごい書けた気がするの。わかんないけど、いや世界には上手い人もちろんいるんですけど、ゆうの中ではちょっともうあれ以上うまくは書けないから、あ西です、西。なんかさ明日は名古屋で次の特会が幕張で、その次が名古屋ですか。また名古屋幕張、名古屋幕張みたいな感じ。そんな感じかな。なのでみんないつでも遊びに来てください。いやゆうさ、今日のさトーク会さマジでさみんなさ覚えてるかなって心配になった。確か今日のやつはさ1回でさ締め切ってたじゃないですか、受付を。でゆうもギリギリにさ告知した気がするんだよね。ちゃんとできてたか分かんなくて、あやばいと思ったんですけど、みんな来てくれてありがとうございました。大阪とか行きたいな。行きたい行きたい。昨日やっとサイン受け取りました、ありがとう。あ、こちらこそありがとうございます。そうなんですよ。まあ、あでもサメ会は基本的に衣装を着るような気がするんだよね。最後だけはまだ何にも決まってないから着ない可能性もあるけど、どうだろう。ちょっと全然本当に決めてないんだよね、もうどれもどれも。なので皆さんよろしくお願いします。待ってます。ということで今日はこの後すぐにメイク落として、もうさっきね昼寝しちゃったの。ダメだってことは分かってんだけど、けどなんかもう準備してまた寝れそうなので寝たいと思います。とりあえず今日久々にがっつりちゃんとメイクしたんですよ。だからもう肌がね早く取ってあげてくれって言ってるので早く取りたいと思います。ではみんなありがとう、バイバイ。